港小西ホテル、ホテル花のホテルサクセス、浜屋旅館、地元北屋へはバス停地元温泉よりお越しください。全室水はい、開け違いだ、開け違いだです。अभी यहाँ पे मार्केट है, हरा भरा मार्केट में इस तरह पानी नहीं मिलेगा। ये देखिए, हाँ ये तो डैम है।はい、お待たせしました。終点中禅寺温泉です。忘れ物しないように気をつけてください。 लास्ट में उतरेंगे।全然違う、上の取ってくるところさ、すごいところしか見えない。近すぎたでしょ。あるんだよ。その制度も明治5年に廃止され、今ではどなたでも南大山の頂上まで登れます。螺旋やめなさい
見えるかな。ほら、小さいけどね。はい。これどうする？上上がっていく。この眠りテンポだけ見ても奥になるよ。これもうここでリターンする。ここで眠り猫だけ。往復で20分間。1分だったら1分だ。眠り猫リターンから。お父さん眠り猫見た？あ、見たやろ？放送停止いたしますが、ご利用ご案内終わりました。皆様方には足元を気をつけまして、右手の方からゆっくりお乗り換えください。はい、ここからようこそお越しいただきました。はい、どうぞ。